椅子。はい、座って。さくら。さくら、お座り。かいちゃん、ちょっと近く寄って。座る。うん。これ行こう。いいよ、くれて。さくら、こっち。ほら。よし。アイス。さくらだけね。うん。いいよ、そのままやってが分かった。あ、なんだ、そうちゃんそこにいたんだ。